デンジ君は何の話をしているの？初めて胸を揉んでみたら大したことなかったって話です。デンジ君、エッチなことはね、相手のことを理解すればするほど気持ちよくなれると私は思うんだ。相手の心を理解するのは難しいことだから。最初は手をじっくり観察してみて。指の長さはどれくらい？手のひらは冷たい？温かい？耳の形は？指を噛まれたことはある？覚えて。デンジ君の目が見えなくなっても私の噛む力で私だってわかるくらいに。